はい、じゃあ動画入ってます。ここまで上げれば大丈夫。なんか、運列してるんだけど、リールがつく感じだから。いや、見た目だけど。変に力加えて、漏れたら嫌よ。バレちゃうと、お名前だけ教えてください。名前、佐藤和夫君です。佐藤さん、はい。どこから来たの？鹿児島です。あ、いや、鹿児島から。嬉しいね。頑張る。出る。そのとこで入るかな。入らなかったら後ろにもあるし。何メーターですか？あと50。50ね。1回キロ。慌てていいぞ。何これ？CT？あ、CT？重い。重い。ちょっと手伝って。あらー。いやー、嬉しい。どうやって出そう。持って出さんね。背びれが引っかかってるからね。持てないんだろうな。もう持てないんだったらリリースですよ。はい、持ち上げて。心の準備が。落とさないでよ。せーの。よいしょ、できそう。やったー。やったね。